脱機の関係により宮本武蔵は小田原城に果てた。代わりに命を長らえた海姫と孫昌公はどうにかして武蔵を救おうと情報を求めた。そもそもあの時小田原城には道光から援軍が向かっていたはずである。それが武蔵のもとに届いていれば結果は違ったはずだ。海姫は島津義弘から情報を得る。当時道光は龍馬の大軍に囲まれ援軍を出す余裕すらなかったのだという。ならば島津義弘の過去に戻り道光を救えばいい。援軍さえ届けば天下無双の剣が脱機の関係に屈することはない。海姫と孫昌公は勇んで出撃した。わしの記憶通り道光の城に龍馬が群がっている。援軍なんて出してる場合じゃないって感じね。でもここで龍馬を蹴散らせば小田原城の武蔵さんに援軍が届く。よっしゃ行くわよ昌公。剣痕一滴。龍馬殿に絡まれたあの者だ。小田原城の中に別の援軍である。やつらが小田原城を殺された。未来は武蔵の命を捨てられる。武蔵さんは絶対に助けてみせる。敵に囲まれて大変みたい。急いで行きましょう。切っても切ってもキリがない。このままでは小田原城に向かえん。踏ん張れ。敵の進撃を受け困り果てていたのだ。メス。
り手本といたします。これで敵も慌てましょう。おお、目を見張るばかりの戦ぶり。逃がせるぞ。えっ、Oh!
先は進めぬか。逃がせろ。別の船着き場へ向かおう。この戦ぶり手本といたします。Yeah!
所打ち取った。結局私でしょ。Come on!
逃がってるぞ。この船を使って南岸へ渡るのだ。少々敵の数が多い。奴らが来る前に片付けるとするか。みんな乗った？ほな、行くで。メス必ず大島少佐。人間に向かうはずが逆に助けられるとは。危ない。ありよる。逃がってるぞ。地獄に存ずる。戦場の土となるのか。逃がってるぞ。流れてる。
けるぞ。芝生に存ずる。戦場の土となるのか。武蔵は助かろう。可愛い少女になりさらすねん。敵将討ち取った。やった、私たちの勝ちね。援軍は一度体勢を立て直してから小田原城に向かうよ。何、妖魔の妨害さえなくば到着が遅きに失することもあるまい。これで未来が変わるのね。それじゃあ戻りましょう。もう一度小田原城を守るのよ。